というわけで本日はこちら、毎度おなじみミスタードーナツさんにやってまいりました。いやー、こちらでね、とある方をお迎えしてまたドーナツビュッフェをいただこうではないかということなんですけれども、私グルメ動画を5ヶ月間封印して、この度グルメ動画が解禁になったということで、今までお世話になった方にグルメ動画解禁になったよということをお伝えしまくるコラボ無双キャンペーンっていうのを勝手にやってるんですけれども、今回はですね、こちらの方にお越しいただきました。この方です。カーン、ある日森の中クマさんに、いや、がっつりネタやるな。どうもパーマ大佐です、よろしくお願いします。はい、お久しぶりでございます。いや、お久しぶりだよね。ずっと心配してましたよグルメしなくなった竹中さんと思って。いや、そうだ、まあ一応ね、対決で負けて罰ゲームでさ俺の方が心配してたよ。何がですか？暇な日あったら動画どうだいっつって、はい、LINE 送ってから、暇な日分かりましたら連絡しますっつって、2ヶ月間ぐらいずっと分かんないまんまだったから、俺はそれで心配してた。すいません、すいません、すいません、めちゃくちゃ暇はしてました。へいへい、暇だったかどうかな。どうなんですか、好き？そうですね、あんまり食べないですけど、いけると思います。あー、そうか。ちょっとあれじゃない、久しぶりに会ったらちょっとなんか若返ったんじゃない？あ、すごい、本当ですか？なんかお肌とかツヤツヤしちゃって。あ、こんなだったっけ。というわけでね、じゃあそんなお肌ツヤツヤパーマと、お肌ツヤツヤパーマ、はい、水田ドーナツさん、いっちゃいましょうか。リゴドメラゼ、はい、それで今日は入るけど、ガーでしょー。さあ、というわけで今回も懲りずにやってまいりました。いやー、毎回こちらの外観を撮るんでね、もうまとめ撮りでいいんじゃないかななんて思ったりもしますけれども、毎回ね、新商品なんかが発売されて微妙に外観も変わってるんですよね。今回はですね、夏に向けての冷たい麺なんかをしてましたね。そしてこちらご覧ください、ここに並んでるドーナツ全て食べ放題ということで、ね、ありがたいですね。それではゲームロット竹永さん、ほいほい、こちら現場の俺が竹永で現場ってか、ミスドですから、別に現場とは言わない。はい、というわけでこちら取ってまいりました。まずは第1弾、おかず系のドーナツです。いや、びっくりして、っていうのが1回につき6個までなんですよね、ドーナツが。だから、あれ元取りが難しいかなと思ったら、1巡目で元取り成功。そうなんだ、お得なんだよ。やっぱさ、おかず系も充実してるっていうの、これがありがたいんだよね。そう、あの、このドーナツだけかと思いきや、こういう惣菜パンみたいなね、ドーナツじゃないのもあるからすごい。そうなんだ、だからさ、甘いのばっかだったらそんなに量食えないけど、これしょっぱいのがあるから確かにいいね。うん、じゃあいただいてみましょう。おいしょ、うまいよ。ですよ、おいしい、ね、安心できる味っていうかね、うん、なんか、あー、おいしいってなる。で、これ温めもできますからね、それがいいですよね。ドリンクもおかわりし放題だっけ。うん、やりやすい。これは何パンですか？ツナメルク。ツナ、どうだよパーマ最近。最近ですか？本当に毎日暇なんですよ。嘘、もう本当だから、無職って言っても過言ではない。あ、そう、はい、嘘。 YouTube をよく見てるんですね。見てる。なんで本当に竹永さんのことをただただ心配してた、この長期間っていうのはグルメ封印してる間も動画見てくれてた？いや、1ミリも見てなかった。見てないんか。どうぞどうぞ。見てないんか。でもそんなこと言っても1分ぐらい見てる。1分ぐらい、なんか印象残ってるのかない。結構企画系の5ヶ月間やってて、いろいろやったんだけど見てない。見てないんかい。ずっとずっと。はい、こちら新商品のミスドでご飯、ハムコーンですよ。ハムとコーンだよ。うん、コーンの甘さとマヨネーズの風味。そしてもね、生地がね、ドーナツの生地でちょっと甘いから、甘じょっぱい感じで、この本当女子とかが好きそうな味だなって感じで、美味しい。今ね、どう？あ、今のやつですか？
聞いてなかったんでもう一回言うと。聞いてないんだ。すみません。なんか久しぶり楽しかったって、すごいボケまくっちゃって、すみません。はい、こちらも新商品、オットセイドリーパイ、ハムと煮卵です。煮卵が入ったパイなんて食べたことないですけれども、卵の自然の甘さのこのパイ生地のね、サクサクとした食感、こちらは甘さって美味しいですね。竹中さんがさっき食べてた、このタイプのやつで、僕はハム卵チョイスしたんですけど、めちゃくちゃうまいですね、ハム卵。いやこっちのハムと煮卵の方が美味しいよ。ハム卵の方が美味しいですよ。何言ってんすか。こっちの煮卵とハムの方が美味しい。いやいや、こっちのハム卵の方が美味しいか。何言ってんすか。最悪だよ。最悪だ。なんかオチがあるのかなと思って、もう身を委ねてたら泥船でしたよ。ダメなの、そういう CM。 ダメですね、多分。はい、売り上げ落ちそうなんで自粛しておきましょう。はい、というわけでこちら第1弾完食です。はい、取ってまいりました。おかわり第2弾、今回はですね、新商品をメインに取ってまいりました。こちらクロワッサンドーナツ全種類とカスタムポンデリングみたいなやつですね。ポンデリングやチップにポンデリングエクレアとかね、あと私ですね、エンゼルクリーム大好きなんですけれども、そのエンゼルクリームのきなこ小豆バージョンみたいなやつ、これが食べ放題だって言ったらね、本当にありがたい。いかがでしょうか。こちらね、クリームぎっしり入ってますけど、こちらをこちらね、確かに甘いは甘いんですけれども、甘さ控えめでね、小豆の美味しさも感じられて、これはね、大人が食べてもおいしい。すいません、空振りしてしまいました。きなこの風味と、みんなね、小豆の美味しさ、ベストマッチですね。はい、こちらポンデエクレア、ふわふわですね。こちらね、生地の部分はね、ポンデリングでもちもちなんですけれども、クリームがふわふわでね、まさにエクレア、エクレアをエクレア、決まりましたね。まあ若いからやっぱそのね、まあ言っても24、24か。竹中さんおいくつでしたっけ。41。41っすか。全然見えないですよ。いくつに見えるか。40ぐらい。大して変わんない。妥当だな。いやでもお若いですよ。はい、というわけで第2弾完食です。無理してますか。無理はしてないけど、でもまあ、そうだね、まあ、次ぐらいでギブかなっていう感じです。本当はこのぐらいで食べ終われば、美味しく食べ終わるっていう時に、やっぱ画面の向こうの人がもっと楽しんでくれればと思って、少し無理しちゃうところはやっぱありますか。まあ、そうですね。そういう結構大食い系の企画はやっぱり量食べられば盛り上がるんですね。自分の体に鞭打ってやってるしさ、そこまで鞭打つっていうほどあれは無理してる感じはないけど、なんなんだよ。はい、というわけでこちらおかわり第3弾です。これ好きなのこのハニーチュー。食べたことないでしょ。ほんと、はい、これ超美味しいよ。どういう味なんですか。これね、蜂蜜がこう表面にコーティングしてあって、クロワッサン生地が表面はカリカリで、こう中はもちっとしてて、よくわかんない。わかんないんかい。よくわかんない味って言ったら伝わんないですか。いやでもその食感がいいんですね。外がカリッとしてて、中がもちっとしてて、蜂蜜の味みたいな、ね。氷をいただきたい。氷かい。ピンク、あの、おかわり自由だ。あ、忘れてました。ドリンクもおかわり自由ですね。バーナのチャンネルは俺がジャックしたぜ。
何してたんですか。あれ何してたんですか。何してたんですか。ありがたく使う。使ってくれんの。ゴリゴリ使いますよ、うん、もうむしろ動画の8割今のため短いな。今年はちょうど1年前いろいろあったんだよ。今年の1週間前だよ。家を出るって言っちゃってるし、そんな辛い気持ちを乗り越えて竹中さんに食べていただきましょう。すぐは食べてください。どう。いや、のど自慢みたいな感じになってる。いや、いいんじゃない。女ののど自慢だよ。なんだか知らないです。知らないんだよ。知らずにボケてたんだ。竹中さんやっぱモテるんじゃないですか。顔面でよく勘違いされるんだけど、ボケたことないんだよ、俺マジで。学生時代ってやっぱそういう顔面よりもな、クラス内でのポジションとかそんな権力みたいなんで結構、うん、決まるじゃん、はい、学生時代はそんなデーペーだよ、うん、芸人になってもやっぱ芸人って面白くないですね。そんなモテないというコンプレックスを乗り越えて、竹中義孝さんに飲んでいただきましょう。それでは飲んでください、竹中義孝で、うん、女の喉自慢みたいな感じにしちゃっていい。女の喉自慢知らねえのかい。エンゼルクリーム、エンゼルが僕一番好きなんですよね。そう、このクリーム美味しいよね。美味しい、このクリームふわふわでね。はい、というわけでこちらおかわり第3弾完食。はい、というわけでいただいてきましたけれども、うん、まずお得ね、お得です。すっごいお得でした。お得で、うん、で、美味しいで、安い。いい、お得と安いちょっとかぶってるな。ちょっともう一回言ってもらえますか。はい、やっぱお得ですよね。お得、なんつってもお得で、値段が高くない。えへ、それ言えば安い、お得、同じこと言ってるな。いいんだよ。でもいろんな食べ放題あると思いますけど、はい、一巡目で元取れるってなかなかないですよ。そうだよね、本当にね、おすすめなのよ。普通のこうスタンダードなメニューに加えて新商品とかもたくさんあるから、うん、あれこれどんな味するんだろうなみたいな感じでね、お気軽に試せるみたいなの、それがありがたいよね。でも甘いのもあってしょっぱいのもあるから飽きずに食べれるっていうのもそうなんですね。そうなんですね、うん、ありがたいですよね。はい、美味しかったです。というわけで皆様も近くにお立ち寄りの際はぜひ一度試してみてはいかがでしょうか。なおですね、毎度おなじみこちらからピヨッとカード出てまいります。そちらに関連動画やアンケートなどを添付してございますので、合わせてチェックしていただけるとありがたいなと思います。そしてこの動画の最後、終了画面のど真ん中、チャンネル登録ボタン、竹中おすすめ動画なんかもありますので、合わせて見てみてください。はい、以上こちらミスタードーナツさんよりお送りいたしました。ご視聴いただきましてありがとうございました。バイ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